Peggy 18. そろそろ来ると思ってたよ。桐生一馬。死にてえやつだけ。かかってこい。大事なものを守るために必死になった人間はどんな壁だって乗り越えられるはずなんだ。運命に逆らった自分は正しかったはずだ。